KBS ワールドラジオ、時刻は17時40分ですけども、今日は、韓国はハングルの日ということでね、お休みだそうです。シグナルもかなり強力に入っておりまして、受信報告書作成しました。というか、韓国のこの KBS ワールドラジオはホームページから、受信報告書というところがありまして、それをクリックするとすぐに送れる感じですね。ですので、本当にラジオを聞きながら受信状況を報告するという形で簡単に送れますので、ぜひ皆さんもチャレンジしてみてはいかがでしょうか。はい、以上、韓国の、KBS ワールドラジオ、7.275MHz で、今日受信しましたので、受信報告書をお送りしました。以上です。